出社になります。ストリームリモート勤務か。回数引っかかってくるじゃん。でも投げ方はなんとなく分かったからいいや。それでもうこれを乗せてなんだこれ、なんかが死んでますね。何の魚だろう。サバっぽい気がするけど、サバが回遊してきてんのかな。あ、